ぜひお待ちいただければと思います。はい、12月9日火曜日予定でパッチ 2.45 を予定しています。はい、ちょっとね、こっち明るいと見えづらいかもな。ね、あ、でも行けます行けます。何ですか？昔イラストかアートで見ましたね。ね、これどっちだ？うん、こうだな。はあ。緑の四角みたいな。まあこうなって。ほう。まあこうなって、まあ実際にそれを立てるとこうなって、まあまあまあ完成した時の演出、ね、はい、完成、はい、完成みたいなビカビカ、はあ、まあちょっと畳高すぎだろうって言われてるんで、はいはいはい、もうちょっと抑えたいっていうのと、今続々とあの和風という針が、はい、永遠を誓い合う絆の制約エターナルバンド、はい、次でどういったものかというとですね、はい、まあ、特別な相手、まあ、その人にとって特別な相手なので、うん、まあ、僕の場合モルボルかもしれないね。まあ、そうですね若干スルーだったね。あの苦音の絆を誓い合う制約です。はい、で、その制約の儀式をエターナルセレモニーモグステーションからお申し込みをしていただきます。はい、モグステーション上に、収容していただきます。2人で腕輪をつけてパーティーを組んでいくと初めてクエストが受けられるので、はい、クエストを受けていただきます。受けるといろんなことをやってくださいって言われます。ここからがまたねリアルなぐらいめんどくさいあらまあのほらいろいろ選ぶじゃないですか。ああ、まあ、様式の設定です。ちょっと次のいた方がいい。会場のじゃあそれをいつやるんだというのを、NPC を通じて、うん、時間を決めて日時を予約していただきます。うんうんうん、予約の方法としては、今毎週、開会していくと、はい、給料を貯めて買っておいたよ。なるほど。で渡すっていうのも可能だし、はい、ただほとんどもらえるものに1個だけでかいのがあるとしたら、マウント2人乗りのマウントが、有料版の方にしか、こういうセレモニー担当の、NPC がいますので、まあ、彼女の前に行って2人で腕輪をつけるとクエストが受諾できる、はい、あっちも来てみるこっちも来てみるみたいな、ね、それで皆さんに衣装とかをね、これはこのクエストの中でここで誓いをしていただくための指輪も用意していただきます。このクエストの中で、はい、で、も専用のものが、うん、お渡しするので、それに変更するんだったら、まあ、変更してくださいということになります。はい、飾り付けを決めていただきます、うん、なるほど、ほうほう、こうほらね、男性乗り越えた方若干ぐったりし始めてると思うんですけどまあ、うん、っていうと、まあ、その時に何人ぐらいご招待するプランで実施されますかっていう選択があるので、ああなるほど、最大80人ほう抜粋なんですけど、うん、この、読み上げとか、はい、先生の指揮を進行してくれる、この牧師さんみたいな人っていうのも選べます。うん、さっきみたいにモーグルに結構大変です。で次、あ、今のモーグリでしたね。うん、はいはい、でまあ皆さんで、その後わーっとこう、ね、二次会やったりとかで、ね、これ、ね、ゴンドラ日本らしいでしょ、はい、ゴンドラを用意してみた。何がもらえるのかっていうのと、さっきのプランの説明をしたいと思います。うん、でプランにはスタンダードプランとゴールドプランとプラチナっていう3つのプランがあります。はい、でスタンダード、はい、まあ、ここの飾り付けのアーチが変わったり、あと使う花を選んだり、うん、色を選んだりがかなりオプションがすごい数あるっていうのが、はい、そうですね、どよめくぐらいの差はございますね。で次行ってみましょうか。あとはその、はい、もらったドレスとかが染色可能か可能じゃないかっていう違いはあります。うん、はい、まあこういう感じです。はい、でもまあ純白がいいよねって見えちゃうんですけど、どうしてもこれ
そしてでここがその有料側の方についてるんですけど、はい、有料側の方は、まあ、なんだろう、日本的に言うと引き出物がつきますおなるほど、その参加した方全員にあのミニオンをお持ち帰りいただくみたいなことをやってる。だからあくまでロールプレイですので、あの、はい、どこまでっていうところは、うん、あの本当に細かく提示させていただきますので、ぜひ進行がまずいとにかく分かりやすくこうこれさえ見ていればあなたもパーフェクトにはね、はい、そのゼックシー的なこうほぼ言ったじゃないですか誰に書いてもらったんですか。これですね、僕はあのヨガウチってメインキャラクターデザイナー長野、はいはい、長野さんですよね、うん、彼をですね社長室に呼び出してですね、ちょっとね相談があるんだってで僕はやっぱりねさすがにねこうちょっと申し訳ないなっていう気持ちもあって、うん、これはい、あ、じゃあ前のカメラお願いします。いや、バケツでしょ。じゃあこれは何、遠回しに私学装備のさ銅とか気に入ってんだよ、タンクの頭バケツだよねって言うえみたいな